火災保険って火事以外でも使えるんですか？約31万円を支給されましたケースもあります。皆さんこんにちは、正崎塗装チャンネルです。さあ今回は堺市で雨漏りに備えたい方、すでに困っている方に向けて、雨漏りって火災保険で直せるって本当？どんな条件なら保証されるの？といった疑問にお答えします。堺市では台風、ゲリラ豪雨の影響で突然の雨漏りに見舞われる住宅が急増中です。今回は火災保険が適用されるケース、申請の流れ、注意点まで分かりやすく解説します。正崎社長、そして屋根担当の森田さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。火災保険って火事以外でも使えるんですか？実は火災保険って言っても風災、氷災、雪災など自然災害による損傷も対象なんですよね。知らない方も多いと思うんですけどね。例えば台風で棟板金が飛んだことによる雨漏り、強風で屋根の瓦がずれた、割れたとか、そういった時の雨漏りだったりとか、雨どいや屋根材の破損による雨漏り、こうした突発的な外部要因による損傷で起きた雨漏りであれば、火災保険で修理が可能です。堺市内でも実際に保険が使えた例ってあるんですか？はい、あります。例えば堺市富岡、築20年のスレートの屋根の住宅ですね、はい、台風で屋根の一部が浮き雨漏りが発生しました。写真と報告書を添えて申請すると約31万円を支給されましたケースもあります。また堺市大鳥、築17年の屋根瓦の家、雨どいが外れた影響で天井に雨染みができました。約25万円の支給ですよね。補修費用をほぼカバーできましたっていう事例もあります。どちらも工事前にしっかり調査、申請を行った結果、保険が適用されました。嬉しいんですけども、社長、これ保険申請ってなかなか難しそうなイメージがあるんですけど。そうですよね、でもご安心ください。正崎塗装では申請のサポートまで無料で対応しています、申請の流れは以下の通りです。屋根、外壁などの被害を調査します、はい、それは無料で行わせてもらってます。嬉しい。損傷箇所の写真撮影と報告書作成、ここも弊社でやらせてもらっているというところ。はい、あとお客様が保険会社に提出、審査、保険金が支給っていうところがあるんですけど、お客様が保険会社に申請するところはちょっとやっていただきたいっていうところですよね、はい、ポイントは工事前に調査、申請をしておくっていうところですね、はい、経年劣化ではなく自然災害による被害であることっていうところがポイントになると思います。今回は堺市での雨漏り修理に火災保険が使えるケースと申請の流れをご紹介しました。台風、強風、雹などによります雨漏りなら保険が適用される可能性ありです。申請には事前調査と報告書が必要になります。工事後では遅い、相談は今すぐがポイントです。正崎塗装では堺市全域で火災保険対応の無料調査、報告書作成、申請サポートを行っています。説明欄にホームページの URL を記載しておりますので、そちらからお気軽にお問い合わせください。それでは正崎塗装チャンネル、皆さんまた次回の動画でもお会いしましょう。さよなら。